はい、皆さんどうもこんにちは。今回ですね、ゴジラストアとウルトラマンワールド、そして、ブックオフにね、行きました。今回はね、その3店舗で、買ってきたストックピーたちをね、紹介したいなと思います。はい、ということで今回はですね、4体ずつ、ご紹介しましたがいかがでしょうか。いやーですね、僕が今回ね、買ってよかったこのヘドラですかね。やっぱりちょっと造形が良くて本当にもう、はい。まあ、本願はね、いいですもんね。はい。いや、みんなこの4体の装備本当にいいですね。はい、今回は以上です。ありがとうございました。